ですね、今はだいぶかなり水が引いてきたんですけれども、うん、まだここ一面ですね水浸しになっています、うん、およそだいたい15から20台以上の車がですね、うん、今もまだ水浸しになっています。で先ほど私が到着した1時間ぐらい前までですよね、あのタイヤのところです見えますでしょうか、あの辺りまでまだ水は浸かっている状態でした。で近くの従業員会社の従業員の方によりますと、だいたい8時ぐらいから水が溜まり始め、で8時半ぐらいにはですね、もう入ることができないぐらい水が浸かり始めたということです。画面の奥を見てみると、まだまだ水が引いていない状況ですけれども、最大ではどのくらいに水が来ていたんでしょうか。はい、あの車のですねヘッドライトの部分のあたりまで最大で水が浸かっていたということです、うん、さらにですね今私がここにいる場所なんですけれども、このあたりまで水が浸かっていたということです、現在、まあ、ご覧のように水はかなり引いてはいるんですけれども、当時かなりの高さまで水が浸かっていたということで、故障した車の確認などこれからまだ時間にかかり、すいません、確認時間がかかりそうです、うん、はい。